さっきは自作曲春待ち風待ち日和待ちやったので今度は、カバー曲カバー曲っていうのかな、何だろうな、カバー曲っていうものがあるわけじゃないよね。曲をカバーするからカバーなんだよね。カバー曲ってカバー曲っていうもの、なんかその言い方前からなんか変なんだよ。俺が間違ってんだよね、多分。カバーするんだよ、要するにね。オリジナル曲。素人が作っても、プロが作っても、すべてそれはオリジナル曲だよ。そしてそれを、拓郎の落葉を吉幾三が歌うと、それはプロがプロなんだけど、カバーするわけで、アマチュアがプロの曲を歌うのはカバーするわけで、これがカバー曲ですよっていう、カバー曲というものはないんだよ、多分カバーなんだよ。なんか自分で曲名書いて YouTube とか上げるときに、なんとか落葉かっこカバー曲とかいうふうにやってきたんだけど、そう、おかしいんだよね。まあいいや。なんかそういうところでね、結構気になったりする。で、まあいいや。海岸通り、イルカと風が歌ってる海岸通りを歌ってみよう。きっとこれも途中で間違ったり笑っちゃったりするんだろうな。真剣な歌は歌、笑っちゃいけないと思うと、それが逆に笑いを歌う前に散々笑っとけばいいんだよ。あはは、うふふ、えへへのおほほで、あははのは、僕らは笑い三人組って、そんなん誰も知らないよね。テレビの黎明期にお笑い三人組っていうのは NHK で、バラエティ番組あったんだけど、バラエティってあれコントかな、喜劇ってやつか、まあいいや。海岸通り全然歌いかないじゃない。私への思いやりだったのでしょうか。別れのテープは切れるものだとなぜ気づかなかったのでしょうか。港に沈む夕日がとても綺麗ですね。あなたを乗せた船が小さくなってゆく。夜明けの海が悲しいこと、あなたから教えられた海岸通り、あなたの言う通り妹のままでいた方がよかったかもしれない。あなたがいつかこの町離れてしまうことを、優しい腕の中で聞きたくはなかった。まるで昨日と同じ海に波を残して、あなたを乗せた船が
さくなってゆく。一部分コードをどれを抑えるのか迷っちゃって、なんか無伴奏になっちゃったところがあったまあいいや、笑わずに済んでよかった、それだけが救い。海岸通り、これほとんど原曲イルカの音、風の音聞いたことがないんで、 1,2 回は聞いたんだろうけど、あとはもう自分で歌い慣れていくうちにどんどん自己流になっちゃってまあこの歌にも限らないんだけど、あんまり聴かない。拓郎の曲だけは延々、その拓郎が歌ってるバージョンいっぱい聴くんだけど、他のはね、流行歌ってあんまり、その一旦覚えちゃうとそれを何度も聴こうっていうなくて、頭に入っちゃったのを自分なりのうろ覚えで歌ってるうちに、どんどん自分の歌に変形してっちゃうんだよ。だから後でこうもう一回風とかイルカのを聞くと、あれ俺の覚えてたはずの歌は本当はこうだったんだみたいな時がまあそれはそれで面白いんだけど、ということでこれはこれで終わり。